今フロントジャッキアップして、フロントタイヤが浮いている状態です。なので、このハンドルをねちょっとこうやって動かすと動くんですが、分かりますか？真ん中でこのように固まる。ガクンと手を離してても真ん中で固まってます。もうステムが調整不良というか、ちょっとこの状態だと少しひどいんで、もしかしたらステムレースが、変形しちゃっているかもしれないですね。これに結構気づいてない、お客様というかライダー様が多いので、しっかりね整備してあげるとかなり乗りやすくなります。気になる方は、ご相談ください。